あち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 わちあちあちあち、もう一瞬で上がってる感じやな。あちあち、もう今日はね、さっぱりと素揚げですね。これが変にね、衣なんかつけない方がうまいんです。もう飛んだ。作った4匹のハゼ、内臓取ってます。素揚げ、はい、出来上がりました。テナガエビとハゼの素揚げです。綺麗な色に上がっております。この黒い、なんかお腹のところの黒いのはね、卵ですね。メスのね、卵。はい、あ、ちょっとこれね、お酢の爪もあるね。これはね、塩をかけておいし食べたいと思います。じゃあちょっといただきますね。あ、サクサク、おいしい。殻もね、硬くないね。パリッと揚がってる。で、中はね、やっぱりジューシー。なんか揚げ時間ね、あんまり長くないんで、中はね、ジューシーなままですね。エビの味がしっかりします。だってな、エビうまいな。じゃあ、ハゼいきます。おう、だからな、衣つけない方がいいね。天ぷらとかもいいんだけど、こうやって素揚げにして、ね、シンプルに塩でね、食べるっていうのがね、いいですよね。おう、ビール忘れちゃったよじゃあ、これから全部いただきます。それでは次回はうなぎを必ず吸ってみせるぞ。かば焼き食べるぞ。おー。